神奈川県横須賀市の京急線の上空を飛んでおります横須賀ダンジョンです。今日はこの京急線の右手山手側三春町方面に向かってまずは歩いていこうと思います。三春町の丘を越えるとその先は九郷町です。九郷町から丘を登ってその先の富士見町まで歩いていこうと思います。県立大学駅から徒歩5分ぐらいの、線路沿いからスタートして三春町を抜け谷間を通って九郷町まで行きます。そこから折り返して、谷間を登って今度は富士見町の丘を下りまた京急線の線路まで戻ってくるというようなルートで歩いてみましょう。正面に京急線の線路に上る階段がありますね。京急線は少し一段高くなった場所に線路が通っているので、こういった階段を上って、踏切を渡る箇所がいくつかありますね。今海を背にして山に向かって歩いていますが、右手側が京急の県立大学駅がある方ですね。この辺の線路はまっすぐですな。で線路を渡りきったところからすぐ細い上りの階段がありますが、今日はこちらの線路沿いの道を歩いて、三春町方面に向かって歩きます。今向かっているのが堀之内駅の方に歩いてますね。県立大学駅を背にして堀之内駅方面にまずは歩いていきましょう。左手側線路の向こう側は一段低くなっていて、たくさん大きい住宅が建てられていますね。古くからある住宅地ではあるんですが、その住宅地の少し向こう側は90年代になってから埋め立て地が埋め立てられた場所ですので、まだ比較的開発が盛んに行われている印象がありますかね。線路のこちら側も古くからの住宅地ですが、ちょっとこの辺りまで来ると開けてきましたかね。大きい住宅もちらほら見受けられます。ただ戦前から人が住んでいたエリアですので、線路と住宅の間はかなり狭いですかね。線路に近い場所に住宅が建てられている印象はありますね。右手に古い集合住宅がありますが、いつも電車に乗っているとこのお宅は気になりますね。窓が壊れていてツタが絡まってかなり古そうな集合住宅なんですけれども、春になってから花壇が手入れされて、絡まっていたツタも払われてかなりすっきりしたので、おそらく管理されている方がいるんでしょうね。かなり古そうですけれども、ちょっと春先になってこちらのお宅綺麗になってます。花びらが散ってますね。ここから右手に曲がって、九郷町方面に向かいます。じゃあ、南條さんですか。よくご存知で。見てます。そうですか。恐縮です。ありがとうございます。僕も路地歩くの好きで。そうなんですか。ぜひ。昼休みなんで。視聴者の方に急に話しかけられてしまいましたので、ちょっと音声を一旦切りましたが、話しかけられてすごい嬉しかったんですけれども、ちょっと緊張しますね。非常に恐縮してしまいました。お声かけいただいてありがとうございます。ぼかしなしでも平気ですから。恐縮です。ありがとうございます。ということで、お声かけいただきありがとうございました。ここからさらに九郷町の方に向かって歩いていこうと思います。向こうの方には高い壁が見えてきましたかね。おそらくもともとはこの辺まで海があったんでしょうかね。海沿いの岸壁が今はコンクリートで固められて高い壁になっています。かなり高いですね。20メートルぐらいあるんでしょうかね。上の方にも古くからの住宅があるんですけれども、かなり高い壁が正面に広がっています。すいません、失礼しました。この辺りは
ここ1年ぐらいでかなり古い住宅が整理されて空き地が多くなりましたかね。空き地が多くなった分、向こうの大きい壁の存在感も増したように思います。1年ぐらい前は倒壊しそうな古いお宅とかもあったんですけれども、かなりそれが整理されましたね。この辺りかなりすっきりした印象ですが、この辺からは谷間の奥まった場所になるので、ちょっとやっぱり日陰になりますでしょうかね。お昼の時間帯なんですけれども、やっぱりちょっと日陰にはなるようですが、この辺下から眺めると、カメラからだとちょっと分かりづらいですかね。でもやっぱりちょっと壁が威圧感がある、存在感のある壁だなと思います。高い壁が、多分自然の岸壁に沿ってコンクリートで固められているんでしょうね。ぐるーっと谷沿いが全部コンクリートで固められています。で、谷の奥に住宅が作られていますけれども、ここを曲がると少し開けてきますかね。この左手のお宅は時々いらない瀬戸物陶器なんかを持って行ってくださいという形で玄関先に置いていたりしますけれどもね。はい。少し周りの住宅が、集合住宅、綺麗なお宅が増えてきましたが、この先が山崎小学校になりますね。正面に見えている歩道橋が小学校前の歩道橋になります。で、その下をかなり、通行量の多い道路が通っていますね。歩道橋の向こうにあるのが山崎小学校です。この道を右手に曲がって九郷町方面に向かいます。正面に見えるトンネルが九郷のトンネルですね。あのトンネルをまっすぐ行くと九郷町、そしてその先の衣笠の方までつながっています。あのトンネルは、自動車専用なんですけれども、左隣には歩行者専用の山崎ふれあいトンネルでしたかね。歩行者専用のトンネルも通っていますけれども、トンネルの上の方にも結構住宅がありますね。古くからの住宅地だと思います。結構平屋のお宅が上の方は多かったような気がしますけれどもね。上の方まで行くと、今は空き家になっているお宅も多いでしょうか。トンネルの左脇には、上に上がる古い階段もあります。竹やぶの方にもいくつか住宅あったかと思いますね。今日はトンネルには入らず、こちらの右手からトンネルが通っている山のふもとの谷沿いの道をぐるっと回ってトンネルの反対側まで抜けようと思いますので、こちらの道を進んでいきましょう。結構周辺の崖は切り立っていますね。高い崖の上に住宅が作られています。この左手の階段を上ると、ここからもトンネルの上まで行けるんですけどね、今日はまっすぐ進んでいきましょう。左手側は崖の上の方に住宅いくつかありますね。この左手に幅の広いすごく立派な階段があるんですけれども、頑丈そうな幅の広い階段、こちらを上がっていくと住宅が 4,5 軒でしたかね、あったかと思いますが、行った先は行き止まりになっていますね。かなり急な階段なんですけれども、急な階段、結構な段数上がった先は行き止まりになっていますね。9号のトンネルができたのが1954年ということですから、戦後すぐに9号のトンネルができて、それまでは多分こちらの道の方が主要の交通道路だったんでしょうね。人がたくさん通っていたかと思いますが、こちらの右手にある石柱はその人がたくさん通っていた街道だった頃の名残でしょうかね。石柱が立っていますが、今はトンネルが多分車が通る主要の道路になっていますので、こちらは人通りが比較的少なくなっています。
左手の壁もかなり高いですね。で、レリーフ上に鳥が彫られているのかな、これは。時々横須賀市内、こういった、擁壁にレリーフが施されている壁ありますけれども、こちらの9号の壁はその中でも比較的古そうですね。かなり、高い壁が、苔が生えております。右手側はちょっと谷底の平地みたいになっていて住宅がありますが、ここも昔は住宅あったんでしょうかね。右手側、今は原っぱになっていますけれども、でここの右手の階段を上ると富士見町の丘の上までつながっていますが、後ほどまたここに戻ってくるので、一旦この道をまっすぐ進んで、9号のトンネルの出口まで、向かいましょう。この辺りはずっと谷底の比較的平地になっている広いエリアですね。この正面も今空き地になっていますが、多分前は家があったんでしょうね。右手側の崖の上は富士見町の新しい住宅地ですね。おそらく90年代になってからできた新しい住宅地がこの右手の崖というかな、茂みの上の方にあります。それ以前、1960年代ぐらいまでは結構畑が多いエリアだったと思いますね。今でも畑に昔畑に行くのに通っていたんだろうなっていう道がちらほら右手側にはありますね。この辺の右手に曲がる階段も多分行き止まりではあるんですけどね、昔は畑に入っていくような、階段だったと思います。正面にも古い石段がありますね。これもこの上に上がっていくと畑かな。ちょっと道の方に傾いてますね、この階段は。崖自体がちょっとせり出しているのかな。ただかなり古そうな階段ですけれども、多分、個人宅ですとか畑に上がっていく階段なんでしょうね。で、正面のアパート、マンションかな。こちらのマンションは1960年代ぐらい、住宅が増え始めた時期の建築だと思いますが、こちらを通って、広い道路まで、出ていきましょう。この辺りはもう道路が近いので駐車場もかなりたくさん整備をされていますね。こちらのマンションの駐車場かな。ここはで、ここの路地を抜けると大きい道路に突き当たりますね。先ほどの9号のトンネルの反対側まで、谷底をぐるっと回って、たどり着きました。で、車道の向こう側には歩行者用の小さいトンネルも見えますね。トンネルの左側の階段はどこに行く階段ですかね。個人宅かな。はい。ではここから道沿いに、こちらの衣笠方面に向かってしばらく歩いてみましょう。あちらのビルには1階にいくつか店舗が入っていますね。この辺りはかなり交通量が多いですが、バス停もあるので、バスの通り道になっているんでしょうかね。かなり交通量の多い道路ですが、1960年代ぐらいまでは畑がたくさんあるエリアでした。今はかなり周辺住宅が増えていますけれども、戦後すぐはかなり今よりも住宅少なかったようですね。左手側が三春町方面で、右手側が富士見町方面ということになりますでしょうかね。で、正面が衣笠につながっている、広い道路になりますが、戦後この辺りは開発が進んだエリアですが、この信号機ぐらいかな。この信号機から向こう側ぐらいは60年代ぐらいまでは山だったエリアですね。
今正面の住宅地が一段高くなっていますけれども、おそらくこの辺から、60年代以降に大規模に開発をされたエリアになるかと思います。今は結構広い道が通っていて、住宅もたくさんありますけれども、昔の航空写真を見るとこの辺は完全に山ですね。木しかないような場所でしたね。木の枝が道路に散乱していたので、今消防の人が片付けておりますが、ここからその60年代ぐらいに開発された住宅地まで上がっていけますので、ちょっと上まで行ってみましょう。多分山を切り崩して作られたんでしょうね。一段高くなった住宅地になっています。結構石段は広くて立派ですけれども、この石段の石材はちょっとなんか変わってますね。穴が開いたような軽石みたいな穴の開いた素材で作られていますね。なんか滑り止めになるんでしょうかね、こういう素材だと。ちょっと変わった石材ですけれども、はい、上まで来ると、それほど高い丘ではないんですけれども、上の方まで上がってくると向こうの住宅地も見渡せますね。向こうの方にも同じような幅の広い階段があります。三春町の方が見渡せますね。はい、ではここから住宅地を抜けていこうと思いますが、それほど広い住宅地ではありません。昭和の感じのする、車は入ってこれるこじんまりとした住宅地でしょうかね。昔からのお宅もありますし、建て替えられて新しくなったお宅もあるようですね。ただ春先なので、緑が茂って花が咲いていて季節感があっていいですね。この辺りは落ち着いた住宅地の感じがしますね。この左隣は駐車場で整備をされているのかな。作られてもう半世紀以上経ってますからね。新しいとはいえ住宅の新陳代謝はあるんだと思います。今は壊されて駐車場になっているんでしょうかね。で、ここから左手に上がっていくとさらに新しい新興の住宅地になるんですけれども、ここから右手に下って先ほどの谷底の道まで戻りましょう。いいですね、ここの住宅地はなかなか昭和の風情があっていい路地だなというふうに思いますが、ここから左手側坂を下って、向こうの道から行った方がいいかな。向こうの道はかなり、斜面に木がたくさん生えてますけどね。ここの路地を通って先ほどの谷間の道まで戻りましょうかね。この道沿いはかなりそれほど斜面もきつくないですからね。で、南向きの緩やかな斜面になっていますから日当たりもいいですし、大きいお宅が多いですね。かなり大きな戸建てのお宅が多い印象ですかね。この正面の茂みの向こうが富士見町の新しい住宅地になりますね。大きいお宅も多いですが、ただ道はちょっと狭い感じがするかな。車がすれ違えないぐらいの道幅ですけどね。ポツポツと空き地もあるかな。この左手側は空き地ですかね。ただ住宅が建てられるんでしょうかね。かなり広いスペースが空き地になっていますが、ただ宅地のすぐ後ろがコンクリートで固められた急斜面ですからね、もしかしたら今の住宅基準だと新しい家は建てられないのかもしれないですが、で今日は天気がいいので向こう側の三春町の丘の方も綺麗に見えますね。で今正面に見えるのが谷底の道につながる路地になりますね。ここを左手に曲がって、先ほどの階段から富士見町に上がっていこうと思います。ただこの辺は緑が豊かですね。右手側には先ほどの三春アパート、三春マンションだったかな。60年代ぐらいの大きい集合住宅ありますけれども、この辺は緑がたくさん残っているので、
晴れた日はすごく穏やかな感じがしますね。春だと特に過ごしやすい感じがしますね。三春マンションですね。壁にマンションの名前が貼ってありました。多分ただこれ左手側、今、石垣で囲われていた左手側は廃墟でしたね。完全に戸建ての廃墟がありましたね。この辺60年代ぐらいからの開発で、ポツポツと、廃墟もいくつかあるんでしょうね。谷底の道に戻ってきて、先ほどの道を戻りながらさっきの階段に、富士見町まで抜ける階段に向かって歩いていますが、意外とこの辺りはあれですね、先ほどの三春マンションもそうですけど、小さな集合住宅がいくつかありますね。古いものが多いんでしょうけれども、昔は単身世帯ですとかそういった方が多く住んでいらっしゃったんでしょうかね。ポツポツといくつか集合住宅が見受けられますかね。左手側の藪は昔は上の方畑がたくさんあったと思うんですけどね、今畑はあんまり使われていないのかな。もしかしたら手入れがあまりされていなくて今は茂みになっているのかもしれないですね。向こう側は、右手側は9号のトンネルが通っている丘ですね。この谷間の奥の方も多分集合住宅ですよね。大きな建物がありますから、この辺りは集合住宅と個人宅がたくさん建てられていたエリアなんだと思います。はい、で先ほどの富士見町に行く階段のところまで戻ってきましたね。ではこの正面の階段を上って、富士見町の新しい住宅地の方へ上がっていこうと思います。かなり細い階段ですね。谷間の斜面をぐるっと回るようにして細い階段が谷の上まで続いています。下も見えますね。なかなかこう上の方から谷底の道を見下ろすのも面白い風景ですけれども、細い階段を上って、谷の上へ向かいましょう。多分この先の富士見町の辺りからさっきの山崎小学校まで通うのはこの道が近いと思うんですけどね。この道を通らないとかなり大回りになるかとは思うんですけれども、ただ通学路にするにしてはちょっと険しすぎるかもしれないですね。昔はこの辺りも住宅がたくさん建てられていたんでしょうけど、今は上の方は結構空き家が多いですかね。空き家というか正面は廃屋みたいになってますかね。廃屋でもないのかな。玄関の門だけが残っていて、住宅は倒壊したのか建て壊されたのか、門がかなり厳重に封をされてますけどね。住宅は草で見当たらないですが、その隣側も同じように石垣は残っていますけれども、表札もありますけどね、中はもう入れなくなっていますね。でここからさらに上に行きますが、ここから先は石のブロック塀ですね。ブロック塀が埋め込まれた階段になっていますが、木の根っこを利用した感じで階段として利用されていたりもしますね。かなりワイルドな感じですが、土の道がずっと上まで続いていて、登り切ったところが富士見町になります。手すりもパイプを組んだだけの簡単な手すりですからね。あまりもしかしたら人通りはないのかな、この辺りは。小学生が通学路で使うにはちょっと危なそうですよね。上の方に来るとちょっと整備はされているのかな。階段が綺麗になってきましたが、丘の上の富士見町の新しい住宅地まで上がってきました。
下の方はかなり茂みになっていますね。はい、ただ上の方まで来ると、天気がいいと日差しが日当たりがいいですね。左側は柵で囲われているのは何かな。何のスペースでしょう。貯水池か。貯水池ですかね。なんか塀で囲われたスペースがありましたが、この左手側に行くとさらに新しい住宅地なんですが、右手側に曲がって富士見町の谷の底まで降りていきましょう。この道をまっすぐ行くと尾根伝いに県立大学まで行くこともできるんですが、先月ぐらいですかね、2月ぐらいにアップロードした動画ではこちらの道を、正面から来て左側に折れて谷の底まで行きましたが、今日は、ここから右手側に曲がって富士見町の谷間の住宅区画を歩いて、京急線の線路まで下っていこうと思います。多分この丘の上の住宅地が90年代ぐらいに作られたエリアだと思うんですけれども、谷底の方が古いんですよね。谷底は戦前からある住宅区画ですので、おそらくそれ以前もここは山を越えるような道があったんでしょうけれども、丘の上の住宅地が作られた関係でこの辺の階段も整備されたんじゃないでしょうかね。かなり手すりがしっかりした頑丈そうな階段がありますけれども、手すりが下の坂道の方まで手すりが整備されていますね。なんでしょう、階段を整備した時の波及がこの辺まで来てるんでしょうかね。はい、で、古い住宅区画の方に入ってきました。この辺りは戦前からある住宅区画ですが、家は建て替えられていて綺麗ですね。道もすごく、車が入るのは無理だとは思いますけれども、かなりちゃんと整備をされていますね。左手側の壁も崖崩れ防止のコンクリートで綺麗に固められていますね。背の高い壁が向こうの方まで続いていますが、左手はゴミ捨て場か。ゴミ捨て場の後ろに井戸がありますかね。井戸だよな、多分これは。蓋がされていますけど、古い区画でやっぱり井戸がたくさんありますね。向こうにもあるな。こっちの方がなんかちょっと大きくて古そうな感じがしますね。土管の井戸かな、これは。かなり古そうですが、右手側には蛇口もついていて、今ももしかしたら水源として使われているんでしょうかね。防災用かな。井戸がたくさん、こっちにもあった。ここは住宅地が空き地になったんだと思いますけども、ここにも向こうにもありますね。かなり、一家に一台っていうこともないでしょうけど、かなり潤沢に水場が設けられたエリアですね、この辺は。そっちにもあった。道沿いに一軒ごとに井戸が設けられていますね、この辺りは。なるほど。はい。かなり昔からある住宅区画なんでしょうね、おそらく。そう思って周りを見れば、右手側とかかなり古そうな家ですとか、お庭の立派なお宅ですとかね、古そうな屋根が見えますから、戦前から続くお宅とかが多いんでしょうかね、この辺り。かなり井戸がたくさんありましたが、さらにちょっと道が細くなってきましたが、位置的には徐々に、駅の方、線路の方に向かって歩いています。右手側には個人宅に入るようでしょうかね。細い階段がいくつか枝分かれしていますね。左手側には集合住宅もいくつかあるのかな。ただ大きいお宅が多い印象ですね、この辺は。この辺は集合住宅か。エイブルの看板がありましたけどね。で、この辺はやっぱり自転車移動なんでしょうね、皆さん。駐輪場が大きく設けられていますな。そして、この辺特有の背の低い街灯も
等間隔で並んでいますね。この辺り、横須賀全体なんですけども、古い区画に入るとこう背の低い180センチぐらいの街灯が結構たくさんあるんですよね。なんでしょう、地元のなんかそういうなんか地元特有のものなんでしょうかね。で、左手側は大きく空き地になっていますな。そしてでかいカラスがいるな。この左手のこの空き地は1軒だけが立ち退いてこの状態なんでしょうかね。向こうは車道とつながっているのか、駐車場になっていますけれども、かなり広いスペースが空き地になっていますね。この辺は庭の広いお宅も多かったですからね、1軒分なのかな、この敷地は。で、ここを右に曲がると、先ほど冒頭の高い丘の上の住宅地までつながっていますが、今日はこちらの左手の道を進んで、京急線の線路まで降りていきます。結構この辺りは右手側にも住宅あるんですけどね、空き家なのかな。かなり壁が整備されて、階段も広い階段が設けられていますけどね。で、左手の方には横須賀の街が遠くに見えてきましたね。右手のこの階段の上とかも多分住宅があるんだと思うんですけど、階段が荒れているので今使われているかはちょっと不明ですね。で、階段の向こうには横須賀の街並みが見えてきました。大きい建物がかなりたくさん向こうの方には建っていますね。大きい建物が建っているあたりは新しい埋め立て地だと思いますね。以前はもっと海が近かったんですけれども、90年代ぐらいに埋め立てられて大きい建物がたくさん建てられていると思います。県立の大学もかなり大きい建物、ここから見えますけれども、2000年代に入ってからの建物でしょうかね。で、右手側はかなり頑丈にフレームで崖崩れ防止の工事がされていますね。でもこのすぐ下が線路になります。かなり下の方まで降りてきましたので、ここからもうすぐ線路が見えますね。右手側はこれは丘一つが全部コンクリートで固められている感じですかね。今下のプレートに平成20年って書いてあるか、25年かな。それほど古い壁ではないと思いますけれども、かなり高いですな。古代遺跡のようですね。なんかここまで大きいと。下の方にちょっと穴が開いてますけど、あれはもしかしたら防空壕の跡かもしれないですね。以前コメントでこの辺りに防空壕が昔あったんだよって教えてくれた方いましたから、あの穴がもしかしたら防空壕かもしれません。で、この崖のすぐ下が線路になっていますが、線路と崖の境目は結構草が生えてますな。ちょっと荒れた感じもしますけれども、線路まで降りてきましたので、踏切を渡って、向こうまで渡っていきましょう。はい、向こう側が堀之内駅がある方で、この一つ向こうが冒頭を渡った踏切になりますかね。ちょうど今踏切が鳴り始めましたが、なんか向こう側の壁はすごいですね。やっぱりこうやって下から見上げるとかなり高い壁ですね。もし何かあった時には京急線が止まっちゃいますからね。この辺りの崖崩れ防止は重大でしょうね。右手側は京急県立大学駅の方になりますかね。そろそろ電車が来るかな。来ましたね。赤い電車が来ました。いいですね。崖崩れ防止の壁と電車がかっこいいですな。はい。ということで、よいしょ。はい。今日は京急の線路沿いから山手方面、三春町、久郷町、富士見町のあたりを歩いてみました。いかがだったでしょうか。普
普段はあんまり車道のある辺りとか歩かないんですけどね、今日はちょっとこの辺りも歩いてみました。九郷町の辺りですかね。ここから向こうの茶色いアパートのマンションかなの辺りは比較的新しいエリアですけどね、ここから先の方にもまだ古い住宅地が並んでますので、また次の機会に行ってみようと思います。では今日はこの辺りで、終了ということで、ご視聴ありがとうございました。